どうも、ザキラボです。今回ですね、こちら、Xiaomi Pad 5シリーズ用のスタイラスペン、Xiaomi スマートペンを入手したので、その使用感などをご紹介したいと思います。今期発売されるタブレットでは、各メーカー、スタイラス対応を強化しています。日本でも発売が決定した Xiaomi Pad 5シリーズですが、このスタイラス機能に期待をしているユーザーも多いのではないでしょうか。今回は、クリップスタジオなどのイラストツールも含めて、その使用感をレビューしたいと思います。では、早速見ていきましょう。はい、まずは同梱物です。同梱物は、ペン本体と返しが1つ、あとは説明書です。ちなみにこのスタイラスペン、海外では結構品薄で、日本でも発売後は品薄になる可能性が非常に高いです。スタイラス目的な方は予約なども使って入手をお勧めします。で、これがペン本体です。至って普通のペンって感じですかね。本体はアルミになっていますが、本体重量は 12g と非常に軽量です。で、こっちがですね、ライバルであるレノボのプレシジョンペンですね。はい。こうやって見ると結構太さに違いがありますよね。レノボのプレシジョンペンはちょっと重かったので、握った感じのしっくり感は Xiaomi のスタイラスペンの方が上です。本体はボタンがここに2つあるだけで、それ以外の端子などは一切ありません。ここだけね、平らになってるんですけども、それ以外は完全に丸になってます。はい、こんな感じです。Xiaomi のロゴも入っています。Xiaomi スタイラスペンの良いところは、タブレット本体側面にマグネットがついており、そこにペンを置くことで充電もできるという非常に使いやすい設計なところです。多くのスタイラスペンは本体裏に充電端子があったり、USB 接続で給電する方式が一般的ですが、Apple Pencil 2のように Xiaomi Pad 5では使用後に本体横にひっつけるだけで収納にも困りませんし、これは本当に便利です。充電は18分ほどで満充電ができ、およそ8時間連続使用が可能なようです。また、たった60秒の充電でも20分の使用が可能と、バッテリー周りの設計は本当に優秀だと思います。本体との接続は Bluetooth で接続します。開封後に本体上にペンを置いていたら気がついたら Bluetooth の一覧に並んでいましたね。レノボのプレシジョンペンと違い、接続に Bluetooth 認証がいるのが注意が必要です。入手困難すぎて、中国フォーラムなどではサードパーティー製のスタイラスペンが使えないのかという検証が行われていました。結果としては今のところ Xiaomi の純正スタイラスペン以外に選択肢がなさそうです。マイクロソフトの Surface ペンやレノボのプレシジョンペンなど同様のプロトコルを使用しているようですが、互換性はないようです。というのも Bluetooth 接続なことがくせ者ですね。ただ実はサードパーティー製のスタイラスペンも実は認識しています。というのも Xiaomi のスタイラスペンが先に Bluetooth 接続されていれば他社メーカーのものでも動作します。はい、こちらプレシジョンペンですが普通に動くんですね。はい。っていうのも、レノボのプレシジョンペン単体では接続認識が一切できないんですが、先に Xiaomi のスタイラスペンを接続した状態ならば、プレシジョンペンも普通に動作します。まあ、それだったら、わざわざサード製のペンを使う必要もないわけで、そのうちサード製のスタイラスも出たりしないかななんて淡い期待をしていますが、そもそも利益率が低い Xiaomi と同等の価格と品質を出せるサードパーティーはいないような気がします。接続後は下のボタンを押すとメモアプリが起動し、上のボタンを押すとスクリーンショットが起動します。はい。この状態でメモに行ったりもすることができます。はい。純正のメモアプリの使い心地です。はい。こんな感じでメモを、取るぐらいだったらサラサラと取ることができます。で、筆圧に関してなんですけども、このペン自体は4000段階ぐらいあるんですけども、このメモアプリではそこまで高く設定されてないような気がします。数段階って感じですかね。はい。こんな感じです。で、定規ツールがあったりとか、結構ね、メモアプリ自体もすごくね、高機能で使いやすいんじゃないかなというふうに思います。はい、お次は多くの方が気になっているであろうクリップスタジオでの使い心地について見ていきたいと思います。ちなみに私自身は普段液タブなどでお絵描きはしないので、あまりクリスタ自体の知識がありません。今回伝える内容も設定などで詰められる部分があるかもしれませんが、基本的にデフォルトの状態で使っていきます。はい、まず筆圧についてです。筆圧は4096段階ということで、ライバルのプレシジョンペン2と同等ですね。滑らかな線で描画ができていると思いますが、2つを比べると若干 Xiaomi Pad 5の方が遅延が大きいように感じますかね。細かいストロークでイラストを描く際はこの遅延の癖を意識する必要がありそうです。
この遅延はメディバンペイントや Xiaomi 公式のコラボイラストツールコンセプトなど使うソフトウェアによってかなり差があります。さすがにコンセプトは公式でのコラボツールだからか一番遅延が少なくしっかり最適化されている印象です。ソフトウェアの最適化によるところが大きいかもしれません。で、一番気になったのがパームリジェクションについてです。これは私の書き方の癖もあるんでしょうが、結構誤動作が多い気がするんですよね。というか、パームリジェクションの敷地が小さいって言えばいいんですかね。パームリジェクション自体は機能してるんですが、その距離が異様に短いような気がするんですよね。で、特に意識せずに書いていて、手を持ち上げるとこんな状態になっていることが多いです。また、キャンパスが動いたり、誤った直線が引かれたりと結構ストレスですね。というわけで、シャオシンパッド5と Xiaomi Pad 5のパームリジェクションの敷地の差です。シャオシンパッドでも意図的にやれば同様に起きる事例ではありますが、あくまで自然に書いていてそこまで起きたことがなかったので、Xiaomi Pad 5側の調整な問題な気がします。もう少し敷地を高くしてほしいです。こういったグローブつければなんとかなるんじゃないかなと思ったんですけども、結果としてはあんまり変わんないんですよね。はい。誤動作はやっぱりしますよね。はい。やっぱり敷地がちょっと近いような気がします。で、これは Twitter にて教えてもらったんですけども、クリップスタジオなら設定で制御も可能なようです。環境設定のタッチジェスチャーのところから指でツールを使用のところ、これをオフにするとですね、この誤動作っていうのが起きなくなります。上記設定をすればそもそも指で描画の動作をしなくなるのでかなり使いやすくなります。もちろん2本指での移動拡大は引き続き行えるようになるので、この設定をすればこの指でまずそもそも動かなくなるので、はい、こんな感じでいくら書いても書きません。ただこの指で動かせればこういうふうに動かせるので、この設定をするのがデフォなのかなというふうに思いました。自分は iPad を持っていないので分かりませんが、どうやらパームリジェクションについては Apple Pen が優秀だそうです。価格が倍ぐらい違いますからね。iPad での書き心地は知らないので比較ができないんですが、遅延なども含めてちょっと慣れが他のより必要な気がしました。クリスタの書きやすさで言うなれば Xiaomi Pad 5よりレノボのシャオシンパッドの方が意識せず使えた感じがしました。はい、というわけで小1時間書いてみた感じがこんな感じです。作例っていう感じですかね。バカボンドの3巻の表紙の模写だと思います。下手なのはご愛嬌ですけども。てか、バカボンドって本当にもう連載しないんですかね。コミックス最新刊出たの7年前とかマジですか？最近だとベルセルクも未完になってしまいました。私が人生で追っかけてきた漫画2大巨頭がそれぞれ未完というのは本当に辛いですね。という話は置いといて、自分はですね、PC とペンタブ環境で大昔そこそこ使っていたので、その基準から言うと液タブに近いことが5万ちょっとの Android タブレットでできるっていうのは結構感動ではあります。上手な人、本域な人であればもっともっと使いこなすのかなというふうに思いました。ただそういった本域な人だったらば迷わず iPad に行っちゃいますかね。私は非Apple な人生を送ってるので、ちょっとその辺がよくわからないです。はい、というわけでまとめになっていきますけども、やはりパームリジェクションの挙動が気になりました。お絵かき Android タブレットという目線で言うなれば、レノボのシャオシンパッドの方が優れている印象です。おそらく世界的なヒットタブレットになると思うので、クリスタ側の調整も今後アップデしてくれるんじゃないかなとは思ったりもします。繰り返しになりますが、実際の販売では多分初期ロットがかなり少ない可能性が高いので、欲しい人は予約などのタイミング注意しましょう。はい、というわけで今回の動画が参考になったって方いらっしゃれば、チャンネル登録とグッドボタンお願いします。以上、ザキラボでした。ありがとうございました。